Part 38. Thank you. やっちまった。完全に八つ当たりだ。優等生のやることじゃない。図星刺されて切れちまうなんて。だっせえな、俺。We found you! 優しいマネージャー様がドリンクを持ってきてやったんだぞ。監督生、グリム。We here for you. 悪い。飛び出したりしちまって。まったくなんだぞ。お前らが大会で優勝してくれねえと、ツナ缶富豪の夢がパーだ。グリム、that's all you care about, the canned tuna! だからエペルもおめえも、早いとこ立ち直って練習に戻るんだぞ。ほんとグリムはブレないな。羨ましいくらいだ。あ、チャコ、I'm so weak! つうかよ、デュース。なんでビルとエペルのいざこざに首突っ込んだんだ？めんどくせえことになるの、俺様にだってわかるんだぞ。だよな。バカなことしたって、僕も思う。なあ、デュース is not stupid。でも、中庭の井戸の前で出会った時から、ずっとエペルのことが引っかかってて、多分。僕とあいつは似てるんだ。え？おめえとエペルが？顔も性格も全然違うんだぞ。うまく言えないんだが、変わりたいけど変われないっていうか。でも自分を変える方法がわからなくて、ジタバタしてるっていうか。ああ、くそ。エースの言う通りだ。僕はバカで容量が悪いから、うまく伝えられない。悔しいな。その悔しさは、青春の甘い痛みさ。無臭スペード。どうしたどうした、元気出せよ。Oh my god, not these two. びっくりした。ハント先輩、アジーム先輩、どうしてここに。そろそろダンスレッスンを再開するから様子を見に来たんだ。 But what about it, pal? ボールルームには戻れそうかい。 I ain't going anywhere, so we figure out where pal is. 僕、戻ってもいいんでしょうか。ね、当たり前だろ。シェーンハイト先輩にも言われたけど、足を引っ張ってる自覚はあるんです。メンバーに選ばれたからには頑張ろうと思ってる。でもこのままじゃ。うぬぼれてはいけない、ムシュースペード。 I've never seen such a serious face on that man since the beginning. 君たちはまだ卵の中の雛鳥も同然、殻も破っていないうちから自分の限界を決めてしまうのはナンセンスだ。美しいさえずりも、山脈を飛び越える羽も、卵の中でうずくまっているだけでは手に入らないよ。ハント先輩。大丈夫。私にはずっと聞こえているんだ。Oh, that wink be hella cute though. コツコツと、硬い殻を破ろうと奮闘する君たちのくちばしの音がね。知っているかい？卵の中にいるひな鳥は、殻を破るためにくちばしの先端に固く尖った卵歯という角のようなものを持っているんだ。だがヒナが持つ鋭い卵歯は成長するにつれ失われてしまう。つまり私が何を言いたいかというと、君たちにも今の君たちにしかない鋭い卵歯、パワーがきっとある。私はいや、きっとビルも楽しみに待っているんだよ。君たちが分厚い殻を破ってくれるのをね。今の僕にしかない強さって。Oh, don't think too hard. ダメだ。いくら考えても少し足が速いことくらいしか思いつかない。頭も容量も良くない。僕のいいところなんて。なあ、デュース。お前、そうやって頭でいろいろ考えちまうから、よくないんじゃないか？え？自分がバカってわかってるのに、なんでわざわざ脳みそ使って答えを出そうとするんだよ。Can't be speaking facts. お前を見てると、聞き手と逆の手で字を書いて、俺はなんて字が下手なんだって、叫んでるように見える。苦手ってわかりきってることをして、ダメな結果を自分に突きつけて落ち込んでるっていうか、そんなんじゃ自分のいいとこなんか見えてこないだろ。カリム君、君の瞳はいつも雨上がりの空気のように澄んでいるね。My heart. そのまっすぐさ、その無垢なる輝き、
まさしくそれは君の強さだ、ロアドゥール。ん？俺今褒められてるか？サンキュー、ルーク。もう、they're so cute。カリム君の言う通りさ。デュース君、君の強さはきっと頭を使うことではないんだ。確かに。デュースがうんうん考えたアイディアって大抵ろくな結果にならねえんだぞ。エースを投げつけて俺様を捕まえようとして10億マドルのシャンデリアぶっ壊すとか。頼む、その話はもうやめてくれ。俺もよく考えなしだとか脳天気すぎるとかジャミルに言われるけどさ、落ち込んでも食って寝て踊ればすぐになんとかなるさって忘れちまえる。それは俺のいいところだって自分で思う。だからさ、ダメに感じるところにもいいことはあるっていうか、うまく言えねえけど。I think I get it。 そうか、そういうことか。ありがとうございます、アジーム先輩、ハンタ先輩。僕少しだけ見えた気がします。あ、そりゃよかった。あの、最後に一つ質問いいでしょうか。いい、私たちで答えられるなら何なりと。この学園であれを借りられるところを知りませんか？ Wait, what? あれ？ What are you talking about? I'm so confused. Part 39, レゲオ。何もかもめちゃくちゃだ。それもこれも全部闇の鏡が俺をポムフィオーレなんかに組み分けするから。あんたは愛らしいと強いが別物のように話すけど、その二つはどちらも等しくパワーよ。それがわからないようじゃいつまで経ってもあんたは私に勝てない。んなこと言われたってわかんねえよ。これからどうしよう。なんだろう、学園内でエンジン音？マルサイゴ、ここにいたのか、レベル。おー、はい、デュース。え、デュース君？どうしたの？そのマジカルホイール。マジックウィール！ I've been dying to see it! Ooh, デュース be riding in style! 文化祭の発表でイグニハイド寮が使う予定の機体を無理って借りてきた。You went and got this from Ignite! エペル、ちょっとつらかせ。Oof, Lord, got me simping in 2 seconds! Damn, Deuce's thugness always got me weak, yo! Part 40, Lego! Where are we? Florida Beach? I would love to run away with Deuce to the beach!Jesus Christ. よし、着いたぞ。I didn't know he could drive. デュース君、意外と飛ばすからびっくりした。Poor pal. そうか。これでもゆっくり。いや、なんでもない。それにしても、さすがはイグニハイドがカスタムしたマジカルホイール。ものすごくたくさん機能がついてて、乗りこなすのに苦労した。でも、すごく気持ちよかった。僕、ドライブ好きなんだ。 These two are way too cute for me. けど、よかったの？外出許可ももらわずに学園を出てきちゃって。 Ooh, a pal! Deuce was a thug in his past life! 勢いで学園を出てから外出許可のことに気づいたんだ。後で一緒に怒られてくれ。ビルさんたち、今頃カンカンかな。ASMR。 僕この島に来てから初めて海に来たかも。ナイトレイブンカレッジはこの賢者の島でも北側の山の上にあるからな。 That's crazy. We're on like some friggin' island. 南側の海岸沿いにはロイヤルソードアカデミーがあるもんね。ロイヤルソードアカデミー、もしかしてあれがロイヤルソードアカデミー？Where? That's some bougie ass shit. That looks like Disneyland. すごい。
学校なのに王様が住んでるお城みたい。 That is beautiful, man. 僕も学園の展望台から遠目で見たことがあったけど、近くで見るのは初めてだ。本当に華やかな建物だな。マジフト部の先輩たちはみんないけつかないお坊ちゃまばっかりが通ってるって言ってたけど、 VDC に出場するネージもあそこにいるんだよね。Breathe, Deuce. 僕は絶対に負けねえからな。 I hear you, baby. I hear you. どうしたの、デュース君？急に大声で。Just let him, pal. Just let him. 僕は確かに頭も悪いし、容量も良くねえよ。悪だった時の癖も抜けねえし、すぐカッとなって手が出ちまう。でもこれでも精一杯やってんだよ。エースの野郎、毎度バカにしやがって、ふざけんじゃねえ。いつか本物の優等生になってお前のこと追い抜かしてやっからな。僕は絶対変わってやる。ああ、 That's right, do scream into motion。 すっきりした。 I should do that sometime。 びっくりした。 Come on, pal, join the gang gang。 昔からうまくいかないことがあってクサクサした時は海まで飛ばして大声出してすっきりしてたんだ。僕は物心ついた頃から要領が悪かった。真剣に勉強しても成績はいつも人並み以下。自分の出来が悪いことの言い訳が欲しくてどんどん楽な方に流れてった。俺は本気でやってない、だから出来が悪くてもしょうがない、必死に勝ちに行くのはダサいって。そうだったんだ。何年もバカやってどうしようもない悪になって母さんを泣かせて、そんな時に名門ナイトレイブンカレッジから入学許可証が届いた。僕は思った。新しい環境になればどうしようもない自分を変えられるんじゃないか。これはチャンスだ。入学して変われた？全然ダメだ。見た目ばっかり優等生ぶっても中身は何にも変わらない。出来の悪い悪のまんま、うまくいかないことばっかりだ。 Dude, I need you to stop right now. でもこの学園に入って分かったことがある。 What? 本当にできるやつは裏では必死にあがいてるんだってこと。恥かいても格好悪くてもちょっとやり方がまずくてもできる人たちは諦めない。Why I love Deuce so much. Deuce-kun. 今日ここにお前を誘ったのは、もしかしたらお前も僕と同じなんじゃないかと思って。え？お前、いつも何か言いたそうにして、やめるだろう。変わりたくても変われなくて、じりじりしてる。そんな気がして。うん。そうかもしれない。ここには僕しかいない。思い切って大声で言いたいこと叫んでみろよ。それだけでもすげえスッキリするぞ。うん、わかった。You gotta leave us there. You gotta leave us there. How dare you? Part 41. Thank you. そった急にめごくなれって言われてなれるわけねえべよ。わの地元は人間よりベゴの方が多いと田舎だし、わは農家の息子だよ。 That is right, baby! マンズ生んねえで喋るだけで精一杯だはんてな。踊りだっきゃ村の祭りと運動会のお遊戯でしかやったことねえんだはんで、流行りの服だの上品な仕草だのそったのわかるわけねえっきゃ。つーがわは寝ぼくなりてくねえんずよ。わはたくましくて背丈くて強い男さなりてんだね、バッキャラー。なあ、タゲすっきりした。な、何を言ってるのか半分くらいわからなかった。何語？いや、もしかして鉛か。エペル、お前どこの出身なんだ？奇跡の国の北の方の山奥、
豊作村っつうどご寮長がなまってて伝わらねえはんで人前であんまり喋るなって寮長口開けばなまるな上品にくんつけで名前呼べ大声出すなってもっとひゃいんずよ。 It's so interesting hearing him talk like his usual self, but I love it. I wish Appel could be his true self all the time. お前のこと初対面からずっと器用で無口なやつだと思ってたんだが本当は全然違ったんだなだってよ寮長の前でうっかりなまるとしばかれんだだから気軽に口が開けなくて制服のフリフリのシャツも全部寮長の命令でいやいや着てるだけえ寮長命令でハーツラビルのように独自の法律があるわけじゃないのになんでそんなことにそれは9月の入学式の日The mirror chamber. どこ見ても育ちいいエフリコギバリで好きでね俺はこのなりだし地元じゃなよなよしてて弱そうだって舐められてきたまあそんなこと言うやつは全員ぶっ飛ばしてやったけど I've never seen that look on his face before この学園でも舐められねえようにしねえとちょっとそこの新入生ああおめえなんだわ入学早々伝統ある式典服を着崩すとはいい度胸ね今すぐ首元のボタンを止めなさいDear Lord. こい、ポムフィオ俺の寮長。こったなよなよした女みてえなやつの寮だっけ。絶対うまいね。ひょろっとせいでゲーバって、サバナクローの寮長に比べれば、弱えべ。Of course he wants to be in Savannah Club. Of course he does. ふん。遠目からでも悪くないと思ってたけど、あなた、近くで見ると本当に可愛らしい顔をしてるわね。ん?はあ、今なんて喋ったわーがなよなよして女みてえだってがおめもひょろひょろして女みてえだべなああダメね全然ダメあなた全然なってないはあ着こなしも振る舞いもそもそも考え方にセンスがないなんなんずその発言後悔させてやるや表さ出ろ、はあ、この学園に選ばれる生徒ってどうしてこう血の気が多いのかしらまあいいわナイトレーブンカレッジ流の洗礼を与えてあげるのも先輩の役目よね What is going on here? What is he doing? なんだんずこい魔法使ってねえのに単月へいいこと小さなジャガイモちゃんこの学園では弱者は強者に従うのがルールよ見たところ両戦列もまだのようだけど負けたからには私に従ってもらう What? くそ He can't just do that 一体何されるんだべか有金全部巻き上げられるそれとも走りだべかまずだらしなく外してる式典服のボタンを全部止めなさいえさっさとしなさい次はベルトよ大して足が長くもないくせにそんなローウエストにゆるゆるにつけちゃってみっともないったらありゃしないわ Excuse me! ぐ、ぐ、苦しい Bruv, what are you doing? それから髪櫛くらい入れたらどうなのボサボサでみすぼらしいったらそったこと言われても櫛だっきゃ持ってねえよ最後に言葉もっと丁寧に喋りなさいはあわあの方言が都会の言葉に踊ってるってな指摘の意図を勝手にすり替えるのをやめなさい私はあんたの地元に対して言及したわけじゃなくあんたの態度に対して物申してるの郷土愛に溢れてるのは結構だけど TPO への配慮は必要よ目上の人に対しての喋り方が全然なってないこの学園では負け犬がガタガタ文句を言う資格はないわ反論があるなら私に勝ってからにすることねさあ返事ははい It's like you don't have to agree with him
あんたがどこの寮に配属されるかは闇の鏡だけが知るところだけど、せいぜいポムフィオーレに選ばれないように祈っておくことね。この私、ポムフィオーレ寮長ビルシェーンハイトのお膝元へ来た暁には今日のような振る舞いは一切許さないわよ。覚悟なさい。さあ、さっさと言われた通り服を整えて入学式に戻るわよ。I wouldn't be able to deal with me. I would be kicked out of Pomfiore before literally anything else. Okay, last part of the day, part 42. Megu. ってことがあって。初日で寮長に喧嘩売ったってことか。あの時は寮長クラスがどんだけ強いのか分かんなかったんだよ。デュースとエースも入学してすぐ寮長に喧嘩売ったっきゃ。I mean, facts. いや。あれは喧嘩だよな。地元じゃ強くてでかくてたくましいのだけが強いことの証明だったんだ。昔からずっとこのなりでからかわれてきたから、今思うと別に寮長は俺のことバカにしてたわけじゃなかったんだろうけど。わかるぜ、しょっぱなで舐められちゃいけないと思うよな。で結局その後一度も寮長には勝てずにずっと言いなりってわけ。なるほど、ダンスレッスンの時のいつものってそういうことだったのか。ハント先輩の言う通り、本当にただ喧嘩をしていたわけじゃなかったんだな。寮長に勝てたら好きに振る舞っていいって言われてる。でも全然ダメだ、もっと強くなりてえな。さっき学園を出てくる前にアジーム先輩とハント先輩に言われたことがある。今の僕たちにしかないパワーを大事にしろって。それで僕なりに考えてみたんだ、僕の強さについて。それは多分すげえバカなところかもしれない。でもそれってデュースがさっき言ってた自分の嫌なところじゃねえんか。ああ、でも余計なことを考えないで突っ走れるってことでもある。あっ、I like how you think. 僕は同時にいろいろ考えられるほど賢くない。でもだからこそ覚悟を決めたらゴールまでまっすぐ突っ走っていける。これはきっと僕だけが持つパワー、パワー。僕の短所は僕の長所なんだ。でもさ、んなこと言われたって納得いかねえよ。俺に置き換えるんならこの見た目のことだろう。華奢だったり女顔だったり、そんなのが強いって言われたって。うん、電話だ。この番号は実家から。もしもし、エペル、あんた送ったジュースどうした。 Ooh, it's a pal's mom. It sounds like Bill's manager. は？リンゴジュースのこと？友達さ配れって夕飯で配ったけど。今世界中からすごい数の注文入ってるんだよ。 Wait, what?はぁ、はぁ、何起きたんだべと思って注文してきたお客さんさ、どこでこのジュースを知ったんですかって聞いたのさ。だっけ、ビルシェーンハイトの亀を見たとかなんだかって。 Did Bill share the apple juice on his magic camagram? ビルさんってあんたのどこの寮長だべ。 When did he do that? ビルさんの亀って、もしかしてマジカメ。ちょっと待ってけ。マイルーティーン、ハッシュタグレッスン後の一杯、豊作村のリンゴジュース、自然の味、お肌にも栄養。 Oh my fucking we, oh my freaking god, we got an influencer in the house. But like after I catch up with the Twisted Wonderland videos, I want to do a video where I live like Bill for a day. I already got his eating routine. I know what time he goes to bed. I know his skincare regimen. And I guess I'm gonna do some stupid dance because of this shit. 本当だ。シェンハイタ先輩のマジカメにリンゴジュースの写真がアップされてる。もう電話鳴りやまなくて、活躍者なんだって。組合長さんさんも声っこかけで、ご近所さんさんも手伝ってもらわねば。出荷作業が間に合わねんだはんで、あんに余ったはんでどうすべってなってらけど、村中お喜びだよ。ほんとありがとうビルさんさ、お礼言っといてけ。あー、
Oh god, the orders! エヴァ、忙しい班で切るよ。まだジュースを送る班での。ちょっと、傘。切れでもあった。すごいな。マジカメの投稿に、次々ジュースを注文したってコメントがついていく。Has Beal shared the apple juice on his freaking magicamigram? Aww. And that's really sweet. I mean, you can't buy people with exposure, but that was very kind of Beal, helping the family a lot. That is the end of this episode of Disney Twisted Wonderland. My eye is bugging me. That is it for this video. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for joining my weird family. I love you very much, and I will see you next time. Bye!